こんにちは。今回は 3D ステッチの編み方を紹介します。この模様は表も裏も同じ模様になります。伸縮性もあります。立体的なブロック編みの模様で編みます。今回は一つの模様が鎖編み6目が必要です。30目の鎖編みに1目マイナスして29目の鎖編みで編み始めます。最初は長編みの立ち上がりの鎖編みを3目編みます。鎖編み3目を編んで、次は長編みを編みます。3目を編んだところから次の目に長編みを編みます。1、2、3目を編んで、その台の目で4目です。そしてその4目の次の目のところに長編みを編みます。5個目の鎖編みの裏山に長編みを編みます。針に糸をかけて鎖編みの5個目の裏山に針を入れて糸をかけて引き出し、2本の糸を引き抜き、また2本の糸を引き抜いて長編みを編みました。次も今編んだ同じところに長編みを編みます。同じところに長編み3目を編み入れます。今2目編みましたので、もう一回同じところに長編みを編みます。1目に3目の長編みを編みました。鎖編み3目、長編み3目を編みました。次は細編みです。細編みを編むのはここから1、2、3個目のところです。3個目の鎖編みの裏山を拾って、ここに細編みを編みます。細編み1目を編んで、最初の編み方はこの編み方です。次は細編みを編んだところから鎖編み3目を編みます。次に長編みを編むのは細編みを編んだこの目のところから次の鎖編みに1目ずつ長編み3目を編み入れていきます。長編みを1目ずつ編み入れます。細編みの次の鎖編みのところに長編みを編みます。次の鎖編みの裏山にも長編みを1目編みます。2目編みました。もう1回長編みです。次の鎖編みの裏山に長編み1目を編んで、細編みを編んだところから鎖編み3目、そして次の目に長編みを1目ずつ編んで3目の長編みを編みました。次は細編みです。1、2、3個目の鎖編みに細編みを編みます。これが1段目の一つの模様になります。そして最後は細編みです。3個目の鎖編みに細編みを編んで、これで1段目ができました。2段目も同じような編み方をしていきます。鎖編み3目を編んで、次は長編み3目を編みます。編み地を裏返して、次に長編みを編むのは鎖編みを編んだ細編みのところです。鎖編みの根元のここの細編みのところに長編み3目を編み入れます。同じところに長編みを3目編みます。段の編み始めはいつもこの編み方をします。
鎖編み3目、同じところに長編み3目です。次は細編みではなく細編みの引き上げ編みを編んでいきます。細編みの引き上げ編みを編むのは長編み3目を編んだ3個目の長編みの足を拾って細編みの引き上げ編みを編みます。この3個目の長編みの足を拾います。かぎ針を後ろまで入れて足の部分を拾ってきます。足を拾ってここに細編みを編みます。これが細編みの引き上げ編みです。3個目の長編みに引き上げ編みの細編みを編みました。このように少し引き上げる形で長編みのところが浮き上がってきます。次は鎖編み3目を編んで、次の長編み3目を編むのは後ろの方にある長編みを引き上げた後ろ側のところにある鎖編み3目のところに長編み3目を編みます。ここに長編み3目を編みます。鎖編み3目のところに長編み3目を編みます。鎖編み3目のところに長編み3目を編みました。2段目以降はこの編み方をします。次は長編みの3個目のところに細編みの引き上げ編みを編みます。前段で長編み3目を編んだ3個目の長編みの足を拾って細編みの引き上げ編みです。3個目の長編みの足に針を入れて、針を手前に引き出してからここに細編みを編みます。この位置で細編みを編んで細編みの引き上げ編みを編みました。このように編むと少し凹凸が出てきます。長編み3目の3個目のところに細編みの引き上げ編みをします。これで2段目が編めました。3段目は2段目と同じ編み方をします。3段目ができました。このように凹凸のあるブロック編みの模様が出来上がります。最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございます。